レディオアクアスアクアスドゥルルドゥンアクアス8ドゥワアクアスエイトを木八。この番組は栃木県那須塩原市の疎水スクエアアクアスにあるスタジオアクアスより生配信でお送りいたします。今日の担当は DJ トムと、はい、こうさんです。ふーちゃんです。音声は和光です。はい、そしてギャラリー席、ダッキャンです。はい、空席を除いて満席という状態で、今日はふーちゃんはなんか、ただのふーちゃんじゃなくて、そうですね。今日ははい自分で呼んできたゲストさんなのでちょっとはい進行を承りましたのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。というかね、先週番組終わってからね、来週のお客さんをちょっと大切だからトムにはやらせてらんねえそんな大それたことは言う。いえ、はい、ということでね、今日も、楽しく、進んでいきます。ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。ハードルが上がった。那須野ヶ原ピープル。はい、今回は矢板市でフォトスタジオアパートメントを、はい、営んでいます吉成修一さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。矢板市で、フォトスタジオ、写真館ですね、やらせていただいてますカメラマンの吉成と申します。よろしくお願いします。アパートメントは、七五三はじめ、成人記念、ウェディング、あと誕生記念とか、街の写真や、写真館という形でやらせていただいてます。一般の、写真館と違うところはロケ撮影とか出張撮影などですね、結構型にはまらないでお客様のニーズがあれば、極力、ご協力させていただきながら、なるべく応えられるような撮影方法をとっております。はい。で、実を言うとなんでつながったかって言いますと、ちょっと自分のお店のリーフレットを撮影してもらうのに、デザイナーさん専属ではないんですけれども、はい、よくお仕事をいただいて、はい、撮らせていただいております。はい、でぶっちゃけ言います。どうしますか。自分で撮りますか。プロに頼まれますかって言われて。なるほど。はい。なるほど。そんなだったんですね。そんな感じだったんですけど、どんないい写真を撮ってくれるのかと思って、やっぱ、いいですかね。熊田さん。はい。言っちゃっていいですね。はい。大丈夫です。はい。矢板で、そうですね。で、フリーランスのデザイナーさんをやってます。熊田さんに。はい。熊田さんからご依頼いただいて、はい。リーフレットを作るということで、撮影させていただきました。やりづらくなかったですか。自分なんか。全然そんなことないですね。はい。むしろやりやすかった。やりやすかったです。でその時、やっていただいて、実際にやっているところとかも、施術ですね、撮影させていただいて、すごく古谷さんのマッサージ、痛がっていまして、すごく興味が湧いて、
自分パソコン作業がかなり多いので、特に年末とかは体肩こりとかすごいので、年末一度古谷さんにもう絶対やってもらおうと心に決め、実際にやっていただきました。ものすごく痛かったですでもすごい良くなりました。あ、これは癖になるんだなということが分かりました。はい、感謝です。はい、まあ、すごいなって、はい、自分は思ったんですけど、カメラ、趣味と実益を兼ねてるっていうのを聞きました。仕事も趣味も写真という感じです。仕事ですと、カメラマンということなので、クライアント、お客様が必ずいます。求められて写真を撮るということになります。その目的に合わせて、技術とか、感性で、求められる写真を撮って、お金をいただいているような形になります。で、趣味の方ですと逆に求められるのではなく、どちらかというと僕が思う表現したい、テーマなりコンセプトなりを決め、人に見せられる、どんだけ見せられる作品を作れるか、を撮っております。どちらかというと仕事の方は、求められるものに対しての技術が要求されるんですけれども、普段の、作品撮りでは技術ではない感性の部分を、押し出していきたいなということで続けてます。仕事ではほぼ人物の写真です。ですね、最近は少し物であったり、料理、あと、店内の撮影とかですね、いろんな需要が増えてはきているんですが、単純に、割合でいうと、8:2ぐらいの8の部分は人物です。理由は単純に人物撮影の方が好きであると得意になりまして、ほぼ人物という形ですね。趣味でその風景とか物を撮ってるわけですよね。そうですね、趣味でも人物です。9割人物です。9割人物、はい、たまに遊びで風景ぐらいを撮る程度で、人物撮影のテーマを決めて作品撮りをしたり、これ今僕がやっている個人的にやっているもの、作品撮りなんですけども、いろんな人に、服を着させて撮影するんですけれども、その服の着方によって人間にまで出せる。例えば、シャツを一番上まで留めて、着る人と全部開けて、着る人、若干少し性格が出るというか中身も出ます。でそれを全部服を白で統一をして、その着方、シャツなのか、その人はタンクトップなのか、パーカーなのか、パーカーでもフードをかぶってるような人なのか、そういう違いで全部白だけの衣装を着せて、何人ももう女性男性おじいちゃんおばあちゃん子供というような形でポートレートという形ですね、それを撮ってできたら100人並べると面白いんではないかというような形で、今30人ぐらいですかねっていう感じです。誰がご協力モデルになってくれる方いたら、もういつでも大歓迎ですっていう形で今やっております。それはボランティア的
完全に趣味ですね、はい、なるほど一銭にもならないという感じですね、はい、いつか写真展やれたらいいなとか、まあ、写真集にまとめられたらいいなとかいう感じです。これは人数が集まって枚数が集まって初めて見応え、まあ、この表現したいものの説得力が出るのでまだ先ですねって感じです。目標的には何人100人ですね。100人はい。あと70はい。まだまだいらっしゃいます。ぜひご協力お願いします。はい。経歴的にはい。以前は、はい。以前は20代は東京の方で、行ってカメラマンの勉強をし独立までさせていただき、最初、まあ、学校出てるわけではないので音楽でいう貸しスタジオ、まあ、写真版のところに就職させていただき、まあ、カメラマンの、まあ、になる階段といいますか、まあ、セオリーみたいなのがありまして、まず、まあ、多いんですけどもそういうスタジオに入り日ごとにいろんなカメラマンさんがスタジオを利用するんですね、まあ、そのアシスタントをさせていただきいろんなカメラマンの撮影を見ることができ手伝うことができまず技術をすごく覚えられるということでその後、まあ2年ぐらいやりましてフリーのアシスタントになったんですけれども、まあ、4、5人ぐらいカメラマンさんが僕を日雇いで雇う形で、まあ、1ヶ月回っていくようなスタンスだったんですがその中で師匠にあたる、まあ、サライ・マリさんという方に出会いましてその方の写真に僕はすごく感銘を受けまして専属にならせていただきとそのサライ・マリさんのお友達のカメラマンさん井上博康さんという方に、まあ、ご紹介されて、またサライさんとは全く写真の質は違うんですがすごく良くてお二人に同時にアシスタント専属という形にやらせていただき2人から独立をさせていただいたという感じですね。若干2人につくというのはあまりいらっしゃらないんですが、まあちょっとまあ特別といいますか、はい、感じでやらせていただきました。その、はい、サライさんと井上さんのいいところ取りみたいなそうですね、はい、すごく僕アシスタントやりながらミックスできないかとか、はい、感じで全くサライさんと井上さんの写真が真逆だったんですね。サライさんの写真はすごい強い写真、井上さんはどちらかというと繊細な写真だったんですけれどもお互いすごく良さがあってで僕、まあ、2人どちらかというと天才肌っぽい人だったんですけれども僕はどちらかというとそうではなかったので2人の撮影をちょっといろいろ盗み、まあ、いい意味で盗み引き出しに入れで独立した後はやはり自分の写真の色というのを確立しなくてはいけなかったのでミックスさせてどうにか僕の写真という味を出せないかということをすごく考えながらやりました。でもすごくお二人についた2年間は今でも僕の柱です。その師匠に今の自分の作品とかっていうのを見てもらったりとかはしないんですか？今はサライさんの方が海外で活動されてまして井上さんもちょっとお忙しくたまに連絡は取りますけれどもなかなか会える機会はないですが、ぜひ、まあ、見ていただいて僕は正座で意見を聞きたいですっていう感じですかね。はい、感じです。もちろんツイートするの時の作品も知ってるし、もちろんですね。はい。で今どれだけ自分が
腕を上げたかみたいな。そうですね、それもありますね。若干ジャンルがまた東京の時はファッション、お二人も完全にファッションの世界だったので、僕もファッションが好きだったので、そちらの撮影ばっかりだったんですが、ちょっとこちらでアパートメントでやらせていただいているのが、9割は記念写真という形で撮影させていただいてます。またその価値観というのが違うものですので、また一概には言えないんですけれども、やはり、2人に見せたら何て言うんだろうなみたいな感じですね。そのファッションから普通の人物、そうですね、記念写真移行したきっかけとか経緯とかっていうのは。そうですね、20代の頃はもう完全にもう前しか向いていなく、かっこいい写真を撮りたいという、もうそればっかりという形なんですけれども、もちろんそれがすごくいいんですけれども、あと広告業界という形でやらせていただいて、すごく楽しい、そしてやりがいのある感じなんですけれども、また記念写真のやりがいもすごく今感じてるんですが、ちょっと少し達成感の種類が違くて、記念写真今やってるものはお客様の一生ものになるというものって、それを作れるっていうことはすごく、幸せといいますか、もう最近でもお客さんがすごく喜んでくれるのは広告業界にはなかったことなので、すごく今やりがいはあります。ただ広告業界の、写真では、お客様、クライアントのためはもちろんなんですけれども、その写真を撮るために僕一人ではなく、スタッフ、ヘアメイクさん、スタイリストさん、モデルさん、あとディレクターさんが一つのものをみんなで作る、もうああだこだしながら、それでできた時のみんなで味わう達成感、あれはすごいですね。もう楽しいと、この達成感は今でも、なかなか味わえるものではなかったですね。30を超えてどちらかというと、この一生ものの写真を撮れるというものに、ファッションだけではなく人を撮る、もともと人物だったんですが、かっこいいものを撮るというものから人を撮る、一生、その人を撮る、服はどうでもよくなるというところにちょっと興味を持ってきだした年齢だったんですね。それでやろうかなと、完全なる思いつきなんですけども、思いついてからだんだんもうと1年ぐらい過ごした後に、東京からジャンルを変えて、この今の、東京で培った、技術と感性を一般の人にも喜んでもらえるようにできるんじゃないかと、勝手な思い込みで始めちゃいました。そこにその自分の自信とその携わってみた時のその誤差っていうのは結構ありましたね。ものすごくありましたね。って形で戸惑いましたか。はい。そしてというよりも全然できなかったという感じですね。こちら帰ってきて、やっぱり一般の方が写真を撮る機会というのはやはり記念日、一生に一度の記念日とか、成長を祝う、七五三から成人記念、あとは結婚式、それが一番のあれなんですけれども、そのお客さんを取るということは、取られる方がお金を出すというものが僕は今まで一回も取ったことがなかった状態、そして
着物であるということなので、まず着物の取り方がわからない。ライティングは分かりますが、着物の形がなんか綺麗ではないとか、七五三でいうと特に苦労したのが、子供は大変だという、全く止まってくれないということとか、あと接客とかをですね全くできない、はい、商品化をできない、アルバムにして納品をする技術というより何も知らない。東京の時は撮ったらデザイナーさんがデザインをして、印刷会社が製本をしてという形でした。でもこちらはお客様に渡すまでがお仕事ということは、デザインもしアルバムを作らなくてはいけないということの、うわやばいと何もないということで、そしてこっちに撮影する場所もないということで、最初はなので、アパートメントを立ち上げる前に、宇都宮の、大手の写真館さんに入らせていただき、もう接客から学ばせていただいて、着物の振り付けから子供のあやし方、30を超えてアンパンマンだよっていうのまですごく勉強させていただいて、ちょっと子供のあやし方はちょっとくじけそうになりましたけどもなんとか、はい、勉強させていただいてからアパートメントを立ち上げます。勝手にインターネットで口コミとか見させてもらったんですけど、はい、ありがとうございます。すごい子供が撮影されて喜んで帰ってくるっていう、そういうスタジオだっていう口コミが書いてありまして、もうそう言っていただけるとありがたいんですけれども、やはりお客様は一緒に一度の記念日をやっぱ楽しく過ごすこと、いい写真を撮るのは絶対なんですけれども、プラス楽しく過ごしていただかないといい思い出にはならないと。思い出を形にさせていただいているので、やっぱりいい思い出にしたいというのがありまして、なるべく子どもとは遊びながらとか撮影させていただいています。年々遊び一人で大変なことになってます、僕がって感じですね。自分もちっちゃい頃、そういう七五三とか記念写真撮ってもらった時とかも嫌で嫌でしょうがなくて退屈で、はい、そうですよね。結構皆さんなんかいい思い出があまり写真館でない方がすごく多いので、ちょっと、正直言うと海外に比べると家族写真を撮る機会、日本人はシャイなので、どちらかというとあまり少ない方だと思うんですね。で、あと、値段が高かったり敷居が高かったりいろんな理由があると思うんですけれども、どちらかというと楽しい思い出、そして1枚でもいいので、何か誕生日だけでもいいと思います。1枚でもいいので残しておくといいかなと、それを広げていきたいとは思ってはいるんですけれど、自分なんか結構年賀状とかもあるんですけど、やっぱありきたりな年賀状よりは家族写真載ってる年賀状とか見るとそうですね、お子さん大きくなったなみたいな、そういうそれからそういう意味でもいいですね、使ってもらえたら。そうですね、毎年12月11月の終わりぐらいに年賀状用の撮影、本当に使うのは1枚なんですけれども、家族みんなで来られて結構多いのが、皆さん服のコーディネートを、下がジーパンで白シャツで家族4人で撮ってほしいとかいう方も結構増えてます。すごくいいことだなと。
僕は思ってます。どうですか、トンさんなんか今年の年賀状制作。年賀状はね、もう何十年も書いてない。あ、そうなんですか。兄貴郵便局勤めてるからね関係ないけどなんか聞いたことある。いや本当に、作ってないじゃあ聞く人間違ったねガツってことで年賀状ガツいつでも取ります。高さんなんですか。うちは娘が高校生なので卒業するとかね、そういう節目がいいのかなって。だんだんやっぱりちっちゃい時は自分でこうデジカメでね撮ったりとかしてたんですけど、大きくなると小学校ぐらいまでは撮ってましたけど、中学校ぐらいになるとなかなかね機会もなくなるし、だんだん子供もなんかね恥ずかしくなってきたりね、そういうのもあるので、だんだんね節目節目しか撮れなくなってくるのかなっていうのはありますね。そういう時はスタジオよろしくお願いします。お子様思春期あたりからなかなか家族写真は減りますから。ああ、やっぱり。でこう言ってますけれども、僕毎年家族写真一枚も撮ってないですね。本当にもう自分後回しになっちゃって、年賀状もすべて年賀状だけは風景ですね。これ僕もう今年から直そうと。もう誕生日奥さんとかも僕の誕生日ごとに撮らないとという感じですね。もったいないですよね。そうです実はあまり撮ってないという自分はという感じですね。なっちゃうんですよね。後回しになって形にしなくても。はい。で、せっかく持ってきてもらったので、作品なんかを紹介したいと思います。はい。こちらは成人記念の写真なんですけれども、特に、アパートメントではロケ撮影ができるのが一つの特徴でして、普通のスタジオ撮影ももちろんさせていただくんですが、ロケ撮影の時にやはり季節ごとの、自然の中で撮る撮影が結構人気でして、そのアルバムは新緑の時ですね。緑が綺麗な新緑の中でのお着物での撮影をさせていただいて、スタジオの写真じゃない？表紙とかちょっと見せて、表紙。その中ですかね、後ろ。後ろの方。ちょっと失礼します。そこら辺ですかね。こんな感じの。やっぱこういうのいいっすね。緑が綺麗なので、やはり一般の方写真館っていうとやはり室内での趣のある感じを連想されるんですけれども、ちょっと違った形でも、記念にはなりますのですごく喜ばれます、ロケ撮影は感じですかね。はい、そしてこちらですと、これは紅葉ですかね。それはちょっと七五三なんですけれども、はい、紅葉の写真、紅葉の中でのお着物、結構自然の中で着物というのは結構合いますので、自分なんかこっちの写真なんか好きなもうありがたいですね。ありがたいです。裏表紙。こちらですね。であとスタジオではきっちりした形で撮らせていただくんですが、子供の、思い出、やはり子供は元気に遊んでるところを、やはり皆さん、連想されると思うんですが、そういうところもせっかくの思い出なので、できたら外で遊びながら撮影させていただいて、あ
特に3歳5歳のお子様とかもう外に行くと、まあ、遊ばない子はいないので、もうどんぐり拾ってぶつけとかみたいな感じの時とかももう自由に感じですね。中のスタジオでの撮影で着物をきっちりとした写真は撮ってますので、もうロケ撮影ではもう表情重視、もうお子様らしいところ、着物が崩れてもいいじゃないかという感じですかね。はい。感じですね。を撮らせていただいております。感じですね。これ見たら本当にうちも撮ってほしいって思うよね。ありがたいです。僕は汗だくでボロボロになってます。はい。東京時代、はい、そうですね。東京時代は結構にモデルさん、そうですね。モデルさん、ここら辺とかそれ。全然違うもんですね。東京時代は笑顔の写真はほぼ撮ってないっていう感じですね。はい、その前の写真、前のページ、和光さんなんかもミュージシャンなんで、あ、そうなんですね。かっこいい写真とか、はいはい、もう大得意です。はい、河原で練習っていうやつ。その写真は伊豆まで撮りに行って、伊豆の火山港の近く、火山灰なんですけども、黒い砂漠と言われるところに2泊をして撮影させていただいて、ものすごくクライアントさんお金を使わせた撮影でその後もう一度やらせていただいて、その時もものすごくお金を使わせて、それで終わりましたね。もう無理だと多分3桁超えたんじゃないですかね、その3日間で使ったお金はっていう形なので、だよねっていう感じですよね。はい、感じです。最近でもこちらの東京にいたそのような写真とかは撮ったりはしないんですか。ですね、こちらでは、まあ、そういう写真を求められるのはどちらかというと美容師さんの撮影で、結構春夏ものとか、まあ、季節ごとのイメージビジュアルとか、まあ、ホームページの広告用とかの撮影は、まあ、よくやらせていただいています。もともとの得意分野なので、もうそちらは美容師さんで全然やらせていただいている感じです。ちなみに同じビルに、はい、はい、6段もあります。はい、感じです。お世話になります。はい。今後も同じ感じのスタイルで、アパートメントということですね。はい。ですね、基本的には同じに行きます。なぜなら、まあ記念というキーワードは必ず、まあ、人の一生の中で必ずあるものですし、なくなることではなく、そして大切にしていきたいキーワードの一つなので、そこは絶対に外すことはないです。ただ、これからもちょっと変えていこうというのは、写真の、表現の仕方だったり、形、アルバムの形だったり、それはもう常に良くしていくつもりです。撮影方法もまだ自分が完成してるとは思わないので、まだ良くなるはずなので、なるべくスタジオの写真もそうなんですが、去年よりちょっとだけ変える、何か基本的な撮影の仕方は一緒なんですが、プラスアルファの部分を少しずつ何かしか変えていくことを
必ず毎年やります。なのでまた今年も変わります。よくするためという形ですね。手間がどんどん増えていく納品がどんどん遅れていくんですけど、感じです。はい、今後も、はい、フォトスタジオアパートメントさんの進化に、はい、期待してます。ありがとうございます。頑張ります。はい、頑張ります。ありがとうございます。